気分になりますので、ね、楽しみですね。そのファンの声援を受けて今試合がスタートしています。まずはホークスの先発和田がヤフオクドームのマウンドに上がります。今日は相手打線にどんなボールを投げ込んでいくんでしょうか。赤星さん、はい、バッター目線で相手ピッチャーの立ち上がりどこに注目されているでしょうか。そうですね、どれくらい投げたいところにコントロールできているかに注目したいですね。あ、なるほど、制球力ということですね。打ちました、切りました、ファウルボールです。インコース詰まりました、ここはフライになっています。三森が抑えています。ワンアウト、バッターは2番に入っている中村。まずはワンアウトを取っています。マウンド上和田、そしてキャッチャーは甲斐。このバッテリーをマリーンズ打線がどう攻略していくか。打ちました、これはどうか、破りました、センター前、ワンアウトランナー一塁です。さあ一塁には先制のランナー、バッターは角中。ここはエンドランも考えられますよね。さあランナーをどう生かしてくるか。走りませんね。盗塁を警戒しながらの投球になります。スリーボールナッシングです。まあ牽制の上手いピッチャーですから、浮かす、引っ張った、さあどうだ、このフライはどうだ、落ちるか、ライトが取りました、ツーアウトです。バッターボックスには指名打者のウロンコ、ツーアウトになっています。走ってきませんね。低め、落ちるボール決まりました。走ってはきませんが一塁ランナーは瞬速、ランナースタート、キャッチャー送球してタッチアウト、盗塁失敗。ここは二塁への進塁を許しません。いや、これは見事な送球でしたね。